待って回れて英雄乱舞戦国乱世に宴あり。まだまだ語り尽くせない新要素が盛りだくさん。総計約300ラウンドの試練が待ち受ける日本遊戯モード。クリア条件が一味違ったバラエティあふれるクエストを連発せよ。列島各地を駆け巡り共闘できる仲間武将を手に入れよう。武将たちの真剣勝負が楽しめる決戦モード。個人戦や団体戦、勝ち抜き戦など様々なルールで対戦可能。波乱万丈戦ではユニークなアイテムがヒーローたちに襲いかかる。ハラハラドキドキの戦いを楽しもう。さらに30人組手で己の限界に挑戦せよ。純粋なる己が腕のみで全てのヒーローたちに挑め。戦場をさらに盛り上げるユニークな敵兵たちも新登場。ヒーローに立ちふさがる無謀な奴らを思うがままになぎ倒せ。究極を上回る難易度バサラを追加。まことの強者たちに捧ぐ真の合戦が立ちはだかる。プレイヤーレベルが限界突破。レベル100の上限値を超え、ヒーローたちは未知なる領域へ。誇れ散りゆけ戦国乱世。戦国バサラ3宴。2011年11月10日発売予定。恒例のバサラ屋が新装オープン。プレイヤーステータスがアップするアイテムや武器、装具など色とりどりの商品を取り揃え、顧客満足度ナンバーワン。さらにバサラ富くじを引けば割引セールなども実施中。お買い求めはぜひバサラ屋で。